こんにちは、タイハッピーです。今回の動画はガチャの9玉7段です。今更ですけれども、まあ、世間では9段出て間もなく10段かな出ますね。で、今回ラインナップが全部で6種類で、3番4番は特別な音声はなしで、エンプティが天秤蛇使い。はい、そして SG9 玉、こちらもねすでに5段がリリースされている状態なんですけども、まあさすがに特にこれはと思ったやつ以外はもうナンバリング揃えばいいかなというので、まあこの補給玉のみです。これを一気にやっていきます。その他8段と SG の5、その他やってない9玉などもね順次やっていきます。はい、まずは1番の天秤9玉です。で、裏の絵柄がこちらで、認識ピン V の04、ベンダー事業部の V です。で、絵柄を揃えるとこちらです。はい、お次は6番の蛇使い9玉 BN ダウンがね今回2種ラインナップです。で、 V の08で、絵柄がこちら。はい、そして3つ目はナンバリング54番のケフェウス9玉、新規で登場です。で、裏の絵柄と認識ピン V の52で、これがね音声なしですね。揃えた絵柄がこちら、王様です、ケフェウス王。はい、4つ目が龍骨9玉、アルゴ線を形成する3つのね9玉のうちの1つで、認識瓶がこちらで、絵柄を揃えるとこちら、補給玉とも9玉と合わせてアルゴ線です。はい、そしてこれは SG ですね、食玩版86番の補給玉、ホザの9玉、はい、船の帆です。で、認識瓶がこちらです。で、1個前のね、ガチャの7段ちょっと見比べてみると、まあ、アルゴ線はね書かれてるんですけれども、形成している部分が白くなってますね。龍骨と穂、あとは友ですね。この3つで完成になります。はい、そしてガチャに戻ります。ガチャ7段のレア天秤のエンプティですね。で、素材がデラックスと同じで、絵柄を揃えるとこのようになります。で、こちらも今までのエンプティのようにね、エンプティじゃないやつと認識ピンは一緒です。で、こちらもレアですね、蛇使い9玉のエンプティバージョン、クリアで V の08、絵柄を揃えるとこのようになります。で、ノーマルバージョンの蛇使いと比べるとこのような違いになります。では続いて音声と発光パターン見ていきます。
はい、以上ガシャポン7段そして SG4 の補給玉でした。いや、あの50番以降の、ね、番号結構抜けてるんですけど、ちゃんと揃うのかどうかってちょっと不安になってきました。近所の洋華堂ではもうね、9連玩具が一斉にワゴンセールになってましたからね、ちょっと複雑な心境です。以上、トイハッピーでした。ご視聴ありがとうございます。